ばいっしょこれ。うわやば。うわ取れません。諦めました。とりあえずリアゲートは絶対開けないっていう感じで行こうと思ってるんですけど、これ取り方分かる人いたら教えてください。なんか無理にやろうとしたら車が傷ついちゃいそうで、ちょっとできないなっていうか、いや結構力入れて取ろうとしても取れないんで、なんかやり方、取り方分かる人いたら教えてください。熱量がすごい。おお。うわどうやって乾かそう。